皆様こんにちは、ピレチャンネルです。今日は昨日できなかった会社の紹介をしたいと思います。こちらぐるーっとドッグランですね。ドッグランになってます。そして、風が強いのでタープがすぐボロボロになります。これもまたすぐ買わなきゃね。はい、で、あれはしっかりとした仕掛けになります。で、上から見るとこんな感じで、こちらが昨日ご紹介したガーデンルーム、こんな感じになってますね。で、ちょっと仕切りがあるんですけど、このガーデンルームのこれ一応シャンプールームですね。トリミングルームが、はい、こんな感じで入り口がこんな感じになってます。であそこにちょこっと見えますが、私昔レースをやっておりまして、見えるかな、ちょっと拡大、モトクロスのレースをやっておりました。かれこれ10年近くやってません。綺麗にはしているんですけど、2007年式の古いバイクです。はい、大会場こんな感じで、で入り口があって、でこの私が今いる歩道橋の下をくぐって事務所の方へ行くようになってるんですけど、こちらに反対側にはプールがあります。さくらたちをいつも入れております。ただ大嫌いです。そして今掃除ロボットが一生懸命掃除をしてくれています。このプールね、ほんと綺麗なんです。ずっと4年半ずっとこの状態ですね。で電気代もそんなにかからなくて、常に綺麗な状態を保てて、メンテナンスもまあこの子がやってくれるからほとんどいらない。フィルター掃除を2週間に1回ぐらい、15分ぐらいかけてやるだけです。でこちらは、よくみんなでバーベキューをするときにここを使ってます。はい、でこんな感じが、犬のスペースとしてであります。でここは階段になってて、こんな感じでこのちょっと今塞いであるんですけど、プールの方に行けるようになってます。こんな感じで、よこんな感じです。はい、でこのプールもさくらたちはいるんですけど、僕らも、実は開放するというか、皆さん遊びに来ていただけますので、ぜひ詳しくはホームページをご覧ください。暑っ、でも今日乾燥しとるでカラッとしとるな。はいはい、あるちゃん、たまに私も間違えます。どっちがどっちかわからなくなる時があります。並ぶとわかるんですけどね。はい、静電気した。そして愛も変わらず、桜はモトクーラー、はい、はいはいはい、さくら、去年まではさくらスポットクーラーを全然当たらなかったんですけど、今年はなんかあるからパッと横取りしのどかないですね。これどかずに、さくらおいでおいでってやるとあるがフュッと行くという、この取り合いをいつもしていますね。ある？あるちゃん、昨日ね、お父さんの顔、あるちゃんの半分だって。顔でかいんだよね、あるくんは。はい。はい。よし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 。よしよしよし。よしよしよし。はい。はい、さくらちゃん、エアコンの方行きな。
さくら、おいで。さくら、さくらおいで。もういいよ、波長終わったで。おいで、さくらおいで。さくら、はい、もう蜂がいないと思います。はい、いいよ、おいで。違うのね、やっぱり乗るんですね、これ。はい。